なんかめっちゃ熱い。ちょっと待って。火出てへん？火出てんで。ちょっと待って。火出てんで、軽く。火出てるやんな。火出てる出てる。やったーしょちょっとね、この前ね、ゆいどんとね、ここ来たところなんですけどね、まさにこの場所に今日ゆいどんが来てくれたということでね、黒豆狩りやったんですけどね、一個も取れませんでした。全員でやったんやけど、やっぱ逃げるな、黒豆は。黒豆狩り取れへんこととかある？つかめんかったよ。つかむことすらできんかったもん。普通に500円払ったのにな。払ったのにな。よかったな。そんなんある言うて、そんなにいける言うて。あれはもうエンターテインメント代やから。悔しかったんですよね。黒枝豆が一匹も使い回れなくて、今日もゼロです。ランページモンキー。本日はアメリカに来ています。絶対嘘やん。こちら玉里の実家となっております。そうなんや、豪華や立な。派でしょ。なんか売ってんで、多分なんか売ってたで。なんかさ、2日ぐらい前に美容室行ってんけどさ、前髪の長さはな、目にかからない程度でお願いしますって言うねんけどな、それでさ、眉毛と目のちょうどいい感じの間にいつも切ってくれんねんけどさ、なんか耳かすぐらいの切り方でさ、ほんまになんかもう切ってるのか切ってるのかよくわからへんぐらいにしか切ってくれなくて。聞いたことない、耳かすぐらいの切り方って。めっちゃ目にかかってさ、ヘルメットかぶったらグッてなるやん、前髪がグッて。いや、今よかんやろ。それじゃ動かんやろ。首やった。ランページモンキー。今日すごいとこ行くね。もう期待しかせんといてほしいぐらいにすごいとこ行くね。大体いつもすごいとこには行ってるよ。期待はしてないけど。なんかゆうさんが絶対喜ぶ場所なので連れて行ってあげてくださいって来てたからさ、視聴者ナイスやな、マジで。ぜひとも行ってみたいと思います。うちはもうどこか分かってんねんけど、おおすげえなーみたいな感じの感想やねんけどな、ぜひとも驚いてほしいところに行きます。なんか恐竜のマーク貼ってある。恐竜のマーク貼ってあったな。ここさ、タイムスリップトンネルって言ってな。お前なんか光ってる丸くタイムスリップゾーンかもしれん。ふよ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 みたいな、あそこで恐竜の時代にワープするから気をつけや。やばすぎやん。吸い込まれるよな。吸い込まれへん。トンネルエンズトンネル。わーおトンネルエンズトンネル。ノリがユニバのなんか乗り物乗ってるやつのノリやねんけど。またトンネル。なんでこんなトンネルあるん。トンネルエンズトンネル。なんでこんなトンネルいっぱい作ってるの。しかもなんでちょこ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 切れてんねんこれ。ほらどう。普通に今の時代。すごい。何が。ほらなんやねんこいつ。水流れてる。流れるやろさ、川やねんから。いいやんか。なんここ来れてよかったな。そうなんよ。まあまあ景色はないいからな。まあよかったんかんしらん。恐竜の里。化石出たんここで。もうほんま確か岩肌とかもいきなり止まんねんなお前。急に止まった。なんででもあの石すごい。ちょっと待って、自然見ていい？急にほんまに止まるでとか言ってよマジで。止まるで。遅いわ。そんなん見てんでいいねん。そんな自然見てる場合ちゃう。見て、ここ軍手いっぱい落ちてる。いや自然見てる場合やろお前それ。何人の手が落ちてるでしょうか。あそこのくぼみとかもすごいもん。しかもこの固形の具合とかえぐない。CBR のスタンド、これが限界。ほらこれが限界。角度悪いんでこう向きにしたら止まると。こう、浅いね。いや怖いな。すごい怖いそれ。ついでに俺のバイクも一緒にぶつけそうやな位置で一番怖い。これどうやって下降りんの？降りられへんやろこんなとこ。降りようとしてないじゃん。でもここに道あんでんて。マジで。ほらあっちからベンチもあって。ベンチあれほんま。これやっぱこれ見るためのベンチやんな。このとこわざとベンチ作るってことは。だっていいやん、あそこちょうどさ流れてて。まあ確かにな。だってこの岩肌がすげえもん。よしよし、黙った。
なんで止まったんここ？自然見ようと思って。ああなるほどね。それだけ、目的地着いたんかと思った。ついてない。じゃあ泳ぎに行くか。いや1ミリもまくれてない。1ミリもまくれてない。泳ぎに行くかってこうやる人はもうおらんね多分。もううるさい、早く行こう。なんでやねん。なんで止まったん？いやこっちが聞きたよ。なんなんかよくわからん。鍵まで抜いてもうたしさ。泳ぐ気満々やった？いやそれお前やろ。別にいいで泳いでくれても。いやいかんよ。だそんな予定じゃないからさ。すごい冷たくていいと思うで。風邪もひけるし。一番あかんな。なんで止まったんこいつ。邪魔だ邪魔だドキドキ邪魔だ邪魔だドキドキ。釣り星よすげえ。マジで？待って行きたい。なんでパーキングがあったのにさ、なんでそこで止まらんかったん？行きたい。ちょっと待って。こっちの外していくからなマジで。でもここじゃないね目的地。あー違うんよ。普通になんか、吊り橋の横にはちゃんとした駐車場あったのに。ここやったー。恐竜かわいすぎ。でっかっ。なにでかい恐竜丹波竜の目の前で世界遺産日和田武器を体験してみよう。ちょっと何言ってたほんまに何言ってるか分からなかったちっちゃそこ笑うとこちゃうやろ。顔ちっちゃ普通に俺の近所に住んでるおっちゃんの顔に似てる。あ、確かにかわいい。ほんまにかわいいなこれ。なんでこんなとこ教えてくれるん？恐竜とついに遊べる時が来たな。あとな、ちなみに待って、なんだびっくりした。バイク変な音するし、なんかめっちゃ熱い。ちょっと待って、火出てへん？火出てんで。ちょっと待って、火出てんで軽く。火出てるやんな。火出てる。これバイクいいここで。なんか変な熱くんねんけど、こんな熱を感じたことがないぐらいの変な熱くんねんけど。なんで？最近すごいカラカラ言うねん。全然熱来てないけど。自分水温のメーターみたいなのないん？水温メーター？もう見たことがない。見ろよ。いや、この CBR で水温メーターなんて見たことないぞって言って。いやあるやろ。水温メーター？船のマークみたいな。警告ランプじゃなくて？警告ランプはついてない？警告ランプはついてないよ。じゃあまあ一応。ちょっと待って、これ一回走ってみて。変な音するから。水温は大丈夫。このバイクちっちゃ。何これ。なんもせん。あいつ頭おかしくなりすぎて幻聴聞こえてんじゃん。それやんな。なんも音せん。なんも音せんけど。それやんな。せん。ほんまにせえへん？ほんまにせん。なんで引くんわざわざ。くっそー。やりたくない。滑り台しに行く？いやいかんよ子供が遊んでるところをさ、俺どけ俺だぜ。ガキ女にかわいそうに。ちょっと顔出し看板だけやってきていい？そこにあんねんけど。ちゃんと止めてくれる？バイクついてきてくれる？せめて。どこにあるの顔出し看板？どこの？そこにある。どこ？そこにあんねん。あ、ほんまあるわ。ちっちゃな。あいつは入らんやろ。絶対そのとこ顔入らんやろ。ゴロゴロでラッキーやからな。あ、来てくれた。おい。真っ暗やどう？こんな感じ？いい感じ？まあそのスクリーンで顔出ししてるっていうのもおかしいんやけどさ、なんでここに穴開けたんやろ。鳥の胴体なんよな。類人猿ほぼ類人猿やお前は。でもここの方がいいです。そこは意味わからんけど、ここはほんまにちゃんと恐竜の顔になってるから、その上はマジで意味がわからん。やる意味ないもん。いい感じ？確実に変人。じゃあ行くか。一瞬トイレ行ってきていい？普通にちょうどトイレあったし。それはウケる。なんでウケんねん。ランページモンキー。このでかい恐竜が見つかったのかな。ここで気をつけて、あなたの後ろに黒い影。いや怖いやん575。死神ってこと？いやそこまでのレベル。あれなんか楽しかったな。恐竜がおったな。ここでお土産買えるらしいで。どこにある？ここで買うねんこれ。ここで買うねん。なんかあんなに賑わってるとも思わんかったな。恐竜ってだけでやっぱ流行るって。よかよかでした。本日も動画見てくれてありがとう。前回の動画でもお知らせしましたが、3月17日に大阪モーターサイクルショーのトークショーに出まーす。コミショーが喋りまーす。みんな応援しに来て
あとグッズの再販絶賛やってる中なので、気になる人は概要欄のグッズ販売ページを覗いてくれよな。もうめっちゃ選べるほどグッズあるもんだから、買う側も困っちゃうよな。全部いいねんから全部買いな。そして最近スパさん読めてなくてごめんなさい。ではスパさん読ませていただきます。明けましておめでとう。常時5点サウンドをノーナルに切り替え、明けましておめでとうございます。今年も面白い動画を楽しみにしております。お年玉です。どうぞ。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ありがとうございます。ゆえさんとまさつさん、明けましておめでとうございます。年賀状届きました。ありがとうございます。今年も楽しい動画を楽しみにしています。お年玉をチャンピーに。明けましておめでとうございます。後頭部がハゲた治療費に。いつも楽しい動画ありがとうございます。明けおめです。ほっほ皆さん明けすぎました。おめでとう。もう1月も終わりですが、今年もよろしくね。ありがとうね。ありがとうございます。はい、とんでもなくありがとうございます。ありがとうございます。忙しくて一気見したのでその分送ります。ありがとうございます。一気に見てくれてありがとう。嬉しい。再生リストに分けてるから、ぜひ再生リストからジャンルに分けて見てくれ。じゃあな。チャンネル登録してね、高評価もしてね、チャンネル登録してね、高評価もしてね。チャンネル登録してね、高評価もしてね、チャンネル登録してね、高評価もしてね。